風の音にメンタルをやられ、飼い主の手からじゃないとご飯が食べれなくなる柴犬。本日も主人公、お姫様柴犬のはるちゃん。外の風が強く、その音にビビっている。風の音にずっと文句を言っているはるちゃん。だが風が収まるはずもなく、メンタルをやられてしまった。しょんぼり元気がなくなってしまうはるちゃん。新しいおもちゃにも興味を示さない。ご飯も一人じゃ食べれなくなる。筋金入りの甘ったれ。だが、お姫様柴犬はそれでいいのだ。甘やかされて幸せに過ごす。それが彼女の仕事なのだから。